自分の体として自分探しの旅、自分がないような状態から、生まれたてで何もつかめないような状態から人と触れ合って、感覚を得て声を得る。そしてさっちゃんのソロの叫びと動きで心を得る。で次の旅へ出る。10.8のうちの8。奥行きが、4.5か90。5メーター45。5メーター45。何も出た。5出た。いけるはず。OK。で、森田さんから何か言ってもらう、どういう作品になるかっていう全体の流れを森田さんがこれでどうこの方がいいかなとかっていうのはすごい嬉しいし、私も皆さんの体のことをあまり全体頑張って知ろうと思ってるけど知りきれない部分がたくさんあるので、そのあたりは一緒に作っていけれたら嬉しいなと思っております。お子さんどうします？どこから歩いてみます？みたいです。空間把握。はい、お願いします。客席側からやってみます。舞台の上をまず歩いてみます。2のところから客席の後ろからも入って、で客席の横を通っていく形になると思う。どれくらいの幅あるんですか？おそらく1.5あ、そんなたくさん。はい。あるはず。ああ、じゃあこう広げたぐらい。今ちょうど半分過ぎたぐらい。いけてる？はい、まだです。まだです。そして今のここが客席の一番前面ぐらい。はい。でそこからその角度のままでスロープの方がこうあるんですよね。先に。そうですね。台形があって長方形があって、2のステージまでが。2のステージがもう一歩。まだ。もう一歩。あ、はい、入りました。そこです。その下に引いてここあるの分かります？分かる。どこ？ここにね。あ、それ。あ、分かった。はいはい。これ。そこがね、アクティングエリアの台形の角っこ。台形を一周して長方形を一周してステージを把握させていただいたら分かりやすいんですが、台形っていうのはこの橋のことか。一番舞台で右の舞台の手前だから、ここから始まるとしたらおそらくこれがね、最初がね、まっすぐがあるんですよ。まっすぐがある。そうなんです。長方形が実は横長長方形で。分かった。ドセンターがここです。あ、じゃあここスロープってこと？はい、そこスロープ。あそこからスロープ。ここから。今バミってるのは、仮想豊岡の舞台のサイズ。そうですそうです。そうなんです。でジャストちゃんとサイズ取れるところがなかなかないから、そう貴重な稽古。客席を並べて見れるのが今日だけなので、アクティングエリアと客席の距離が結構空いてるんですけど、その感覚はちょっとつかめなくて、ちょっと今日はみんな特に車椅子のメンバーとかね、どこまで行っていいとかっていうのがやってみないと分かんなくて。今度来週ぐらい下見行かれる？来週、はい、行きます。床の状態をちょっとその車椅子でどこまでできるのかっていうのを確かめてこようと思ったりとか。いいサイズ。僕一番心配だったのはバンコクさんの、スロープと、それからこの床が大嫌いで、とても丁寧に傾いてる感じがあるから、それを自分で意識して動かさないと、一こぎですぐ止まる。ここがないんだ。客席、そうか。客席をちょっと延長してもらって。この間はない。ないですね。これ作れるんですか？
いやこれいります。あ、ここがね、アクティングエリアのそうそう、水色の全部サイド。サイド。あ、そうなの。そうなの。じゃあまず奥行きというか、これは何本あたりですか。もうこの絵なんですよ。この絵なんででやってる。どうですか、走り心地は。悪いだってまっすぐ帰ってここでしょ、こっち行くんだよ。ああ、それは毛並みの方向が本当だ。ここやったらまっすぐやったらこれはまだまだ行くのまっすぐ。なるほど。こっちから行ったらこれからここに下手の舞台、それで上手の舞台。出てます。この今ちょっと段差があるんで。あ、出ます。今バトンが全部降りてるんで。仕込み中なんです。すみません。だからあれだよね、もしスロープの上に座るってなったらこういう状態になる。こういう状態ですね。これぐらいだから結構前に普通に床に座ってるのとそんなに印象変わらないかも。そうだ、まあ60センチやからな。うんうん。だって足つくもん。椅子ぐらいやな。うんうん。椅子よりちょっとそうだね。高い。そうですね。いけそうだから。スロープになるとちょっとなんか急な感じする。だから歩くシーンがすごい怖い。ああ、滑る？滑ってもいい？こうやって。なんかちょっと折り方考える。うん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 。降りれるようにでいいやん。環境とか現場の条件とかでいろいろ考え直さなきゃいけない要素とか、そういうのがすごくやっぱ起こるんだなと思って。そうですね、特に僕ら車椅子に乗っていたりとかいうのは、その床がどんなんであるかで動き方が変わってくるし、普通のスポーツする分には体育館っていうちゃんとした場所が決まってるので動きはできるんですけども、そうじゃない場合、こういう絨毯であったりとかリノリウムでも新しかったら余計やりやすいし、へたってたらへたってたでなんか動きづらい時もありますし、そんなん考えると車椅子の空気の入れ方、タイヤの空気をパンパンに入れてやるとかいうことでちょっとは解消できるのかな。私も自分がダンスの仕事をいただくときに、まず打ち合わせは床が何ですか、っていうのをお聞きすることにしていて、リノリウムでもちょっと昔白リノリウムですごく滑りが全然違ったこととで、同じ材質って言われてもちょっと劇場さんによって違ったりとか、あとはあともしょうがないですけど気温とかですね、気温湿度とかで水分をどんだけ吸ってるかとかによっても変わりますし、本当に床材は影響を受けます。体でどういう表現をするかみたいなことがすごい醍醐味だなと思って見ていて、個人個人の体っていうのは意識されますか？そうですね、もう今回はできる限り違う体をお客さんにそれこそ旅してもらえるような演出にしては作品にしたいと思ってるんで、それが見えないと意味がないなと思う。これを無音の状態でやる。結局言語とどこまで絡めるかっていうのが一番引っかかってる。体で見えてほしい部分が強くて、自分はそんなに言葉を使ってなくて、その雰囲気みたいなのを、顔だったりとか身振り的なものだったりイメージ、そこまで演技ではないんだけどリアルな世界を表現したいから、間違い探しをしているその状況、
手話で説明するっていうよりか言語から受ける解釈とか、その醸し出されるものとかが体に現れてるのであれば、そこまで言語じゃないで、嘘かもしれないんだけど、やはりどうしても手話を使ってしまうと表情とかを尊重しすぎてしまって、なんかこう上ばっかりになっちゃいがちかもしれない。下半身にしたでもそれをやるとまたなんか新しい世界が広がるかもね。手話を見えにくくせんと、ちょっと体にアプローチするみたいな。手話って結局手の言葉っていうけど、実際のところ全身を使う言葉だと思っているので、ここで切れてるわけでは実際はなくて、絶対につながっているから、手を伸ばした時もここから上だけで伸ばすじゃなくて、やっぱりこう下に立ってるからもう一つ先に行けるみたいな、そういうつながりってあるはずだから、手話は丁寧にやる、全身を使うは絶対両立できるはず。声ね、やっぱりさすが本番後。本番前ね、めっちゃようで。体が動くし声が出てる人、違う感じ。声響きましたって。そう、だから全然こんな感じだったらしい。さすが本番出てる体やなと。そんなでよろしくお願いします。失礼します。はい。じゃあそれぞれ入れ準備をして。テーマ、旅、さまざまな体と感覚を巡る旅。今回の出演者は形や大きさ、見た目の違う体や聴覚、視覚に特徴を持つ体を持っています。ダンサー自身が舞台上で人と出会い旅をする。また踊ることにより自身が持つ身体感覚をお客さんと共有する旅に出る。ウィメンズは美術館の彫刻のような情景をイメージしていますが、同じ振り付けながら個々身体による違いを見せたい。見せたいってそれは違うように違うようにしなくていいんだけど、自分なりの身体のなんかから出てくるっていうか、例えば同じ振り付けで例えばやって同じ形をしていても、その表情って多少違ってくる、で同じお揃いにするからこそ、その違いが際立ってくるようなことが見えてくるといいな、リズムというか、をその自分の体でこう捉えて出していくのかっていう、そこの、それぞれのところも見せたい。左回りへ
左回りで上手を向く。上手を向くとか一周回るっていうこと？一周じゃないな。270度もある。270じゃないな。なんでやろ。135度。上手奥行ってて、135度左。この辺か180度までいかないっていうこと、ね、そう。うん。だから斜めに。だから90度プラス45度の位置に行くと。そう。はいはい。なら下手を向いてることになる。舞台の面と平行に。あ、わかった。はい。はい。左回りで下手奥を向くっていうのが90奥じゃないと思う。下手まっすぐに向くんだけど。ちゃう？あ、そうですね。そう。今の角度で。そうです。振りをみつこさんが自分の中で繰り返して反復練習できるようにテキストでメールでお送りするとそのテキストを音声で読み上げて振り返りができる。ちょっとさっき見てて一つの動きを見る人によってこの動きはこう表現した方がいいんじゃないかで線香花火が出てきたり水しぶきが出てきたりなんでやねんが出てきたりなんでやねんって漫才でなんでやねんってやるときに肩からさ肩の手がそうそっからやったらなんでやねんってそれをなんかこう線香花火みたいにあれだこれだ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 ってなってきたらあの認識の違いをこう一つに持っていくって結構大変な作業なんです。そうですね。いやなんか振りを移す作業で出てくる言葉のどれをピックアップしておいたら後からみつこさんが振り返るときに分かりやすいんだろうっていうのはおおいっぱい言葉出てきたってなりましたね。下手奥から下手前へ正面全員で歩く。あ、下手を下手して読んで。下手ひらがなで打たなあかん。私め全員集まってスロープを降りる。暗転。終わり。だからでこれをいっぺん読んだやつをもっと戻って舞台のセンター空行。前空手で90度。もう一遍聞こうと思ったら空行手で90度でできる。なるほど。で何回か聞いて覚えて。だから、和樹がパン1回やりました。2、3、4、肘を押される、押し返すまで来ましたが、右手左手聞くだけ聞いてください。右手左手肩右肩左肩回して下、右手左手右肩左肩回して下、そう右手これで右手伸ばして右手あ、これ左手。左手ごめんなさいどうまとまっていくかっていうのをこうみんなで共有していくっていうことが新しい世界を築いていく、そういうもんがこの作品の旅っていうのにつながっていくんやないかなと思ってます。まっすぐですか。まっすぐ。
ゆっくりでゆっくりで。もういいか。悔しい。火ついたわ。ブレーキを使われて無理。これで。こっちはもうブレーキかけてしまうの。こっちはもうこうやってボーッとブレーキかけて、こっちはこれブレーキでブレーキをかけるっていうことはできない。前かがみになるか。前かがんで右のブレーキする。でもそうやったら頭突っ込むから怖いんじゃん。そうなったら頭突っ込むからバランスが悪くなるから。もしくはちょっとなんか筒みたいになったら。筒？あ、そこになんかこうもうちょっとこうもうちょっとこうできる。はいはいはい。なんか段ボールとかで作ろうか。サランラップの芯がサランラップの芯があったらあれやけど、あれを黒くやる。なんか筒みたいなのがあれば。登るのは無理やで、後ろへこけるで。福山の大変。誰かとやるんやったら誰かいるとやめて怖い。こうって言って先こうと考える。そうやな。ちょっとこっち目から始める。お、いけた。できたらめっちゃここドキドキするけど素敵やけどな。でも怖いな。確かに。いや、やっとここまで来たって感じですね。なんかどう映るのかなってお客さんに。いやもうここに来ただけでもすごい変更いっぱいあったのでまだ私の頭もいや全然整理できてない。完成ってどのタイミングで完成とされるんですか？いやどうなんでしょうね。私はあんまり思ったことないですね。完成って何か決められたことをやるわけでは決してないのでそれがその即興でもないし自由度が少しありつつ、あとはその人のなんかその時の勢いみたいなものもすごく違っていたりするので、なんかそういうのには完成がないし、どんどんもしかしたら回数とか稽古を重ねていけばまたもっと違う作品に転んでいくかもしれないし、これは多分今やってる1個の通過がやっと本番みたいな、今日の本番みたいな感じなんだろうなと思いますね。すごい緊張するんで、耳とか頭クラクラするから、空間とかそれから人の動きの中に自分がいる時の動き方とか捉え方、見えない分その空気感とか気配を一生懸命こうピッて特にこう耳のあたりがカチカチ、首とか頭の中で設計図を描くような感じ。そうですね。一度行ったところ、みつこのぐるぐるマップの中に入れるとか
でもその時間とか本番とか全く空間が変わってしまうんですね。同じところでも本番だけ空気ってここにある空気ですね。この空気自体がすっごい密だったり薄かったりするんですよ。すると感覚がなんかすっごいいつもこれくらいで動いたらここへたどり着くっていうの感覚がものすごく狂ってくる。本番は、はい、音楽も入ったりする。そうなんですよ。今日ここ着いた時にね、音楽がすっごい大きい音で鳴ってて、それくらいで鳴りそうなんでね、全部こう気配ももちろん空気もガラッと変わりますし、そう気配が全部死んでしまうんで、すごいどうしようって思っててそうですねでもどんな中でもやっぱり生きていかなあかんので。そうね。で平行に立ってそうこうロングタイムで行きますのでちょっと外に行こうか。
「